はい、皆さんこんにちは、ワンダリグルビーチです。では今回は銀河英雄伝説バンダイは銀河帝国編続きをプレイしていきたいと思います。ステージはティアマト海戦になりますね。早速シナリオからご覧いただきたいと思います。宇宙暦795年、帝国暦486年1月、帝国軍の大規模な出征計画が実行に移された。時の皇帝フリードリヒ4世の在位30周年式典に花を添える。その在位の近来にない長さにもかかわらず、内政的に何も知的を成していない皇帝に対外的な軍事行動の成功を与えようとする犠牲者の策が垣間見える作戦ではあった。だがこれを機に、ここ数年来の同盟軍の大規模な攻勢に対し手痛い報復を与えたいという軍部の思惑もまたあったのである。グレゴール・フォン・ミュッケンベルガー元帥総司令官として大小3万5400隻からなる討伐軍がテード・オーティンから発進。そして20歳に満たずして帝国軍中将となったライアン・タルト・フォン・ミューゼルもこの列席に加わっていた。無益な海戦であることは当然理解しているラインハルトであったが、この出征自体は喜んでいたのである。中将に昇進してようやく一個艦隊を指揮する身となった途端この出征だ。運気が巡ってきているな。ミュッケンベルガーを見ろ、堂々たるものだ。ただし堂々たるだけだ、はあ、はい、ではここから実際にですねティアマト海戦の方に入っていきたいと思います。ラインハルトには野望がある。ゴールデンバーム王朝を打倒し全宇宙の覇者なるほど。5世紀にわたるゴールデンバーム王朝の先制支配によって蓄積された社会的不公正を正し、特に腐敗しきった貴族制度を一掃すること。そのラインハルトの望むところをキルヒアイスは知っており理解し、協力して成功させようとしていた。ラインハルトの姉、美しく優しいアンデローゼが皇帝フリードリヒ4世の後宮に連れ去られて以来、それは2人の神聖な制約となった。現在の王朝、現在の社会において最高権力者の欲望と合衆を抑制する手段が存在し得ないなら、ラインハルトの選択は王朝を打倒する以外になかったのである。だが下級貴族でしかないラインハルトがそのための力を得るには実力を示す場所が必要だった。現在の社会においてその最も手早い手段は戦争において武勲を上げることだったのである。彼らは軍に身を投じ、文字通り己が一命をとして武勲を重ね、王朝を打倒するための確固たる勢力を確立しようとしているのはラインハルトですね。俺にせめて全艦隊の指揮権があればなぁということで、まだこの時点ではですねラインハルトは一個艦隊の司令官という形で1万数千隻の艦艇を指揮するという立場になっています。一方同盟軍の方ですが、フェザーンを通してこの帝国軍の侵攻を察知したというところになっています。同盟軍ですが、ティアマト星系に3万3900隻の陣容を展開。これは帝国軍の3万5400とほぼ同数ということになろうかと思います。前衛に3個艦隊、ミコック中将率いる第5艦隊、さらにウランフ中将の第10艦隊、そしてポーランド中将の第11艦隊がその構成ということになっています。後方にはロボス元帥が控えているという同盟側の陣立てのようですね。前線においては
先任である美国中将が指揮を取られるのは当然ではないか。それは承知しておりますが、我が艦隊の行動に無用な精注をしていただきたくないのです。無理に他の艦隊との連携を求めれば、我が艦隊の長所を殺し敵を利するのみ、戦略上の選択を自ら狭めることとなりましょう。我々には最初から戦略レベルでの選択の余地はないのじゃよ。敵が攻めてくる我々は防ぐ。ダゴン聖域海戦がそうだったように、決戦場を有利に選定するのがせいぜいだ。防ぐだけで閣下はご満足なのですか。機関はそうは思わんのかね。当然です。来航する敵をいくら追い払っても、先制政治の源泉が存在する限り脅威は永遠に続きます。戦いを永久に終わらせるためには、悪の総本山たるオーディンをチョーク攻略して帝国を滅亡させる、これあるのみです。だが我々にはイゼルローン要塞を攻略する力すらないではないか。まして1万光年を遠征して帝国の中枢部を犯すなど到底かなわぬことだ。今まではそうでした。召喚は美国閣下の経験と実績を尊敬しております。過去の経験と実績を。ではここからプレイの方に入っていきましょう。ラインハルトですね。ダゴン聖域で無能者のヘルベルト大公が惨敗して以来、幾度戦いがあったと思う。まあ、これは幾度となくティアマト聖域、聖系、同じくね、ダゴン聖域、聖系で戦いが繰り返されてきたということをラインハルトが皮肉っている。まあ、そういうシーンになっているんだと思います。このティアマト海戦に関してはですね、先ほどもお話した通り、ラインハルトはですね、一個艦隊を指揮することになっています。で、今回もクリアランク S を狙っていきたいので、このラインハルトの艦隊をですね、まずしっかり戦果ポイント、敵をね、撃滅していくポイント、これを稼いでいくのは当然なんですが、同時にですね、艦隊の損害、これも最低限にする必要がありますので、他の艦隊、具体的にはね、ミュッケンベルガーなんかも出撃していますので、それらの艦隊をなんとかおとりに使ってですね、ラインハルトの艦隊自体がダメージを極力受けないような、まあ、そういう戦い方というものをしていきたいというふうに思っています。特に今回はラインハルトの艦隊、序盤後方待機ということになっているようなので、有利な戦いをしているところにラインハルトの艦隊を進めて、そこで敵を撃滅。次の戦場に移って敵を撃滅という形で有利な戦場を駆け巡るような、ね、戦い方をしていければいいかなというふうに思っていますので、今回もクリアランク S を目指していきたいと思います。では、第3次ティアマト海戦始めていきましょう。反乱軍艦隊との接触の時間が近づいています。第3次ティアマト海戦。ゲーム時間は30分。勝利条件は同盟軍の艦隊を撃破、もしくは戦果ポイント2万5000の獲得ということになっています。この2万5000をね、効率よく稼ぐとともに損害を最小限に抑えるということにしましょう。ラインハルトの艦隊ですが、同時に出撃する艦隊としてミュッケンベルガー元帥の艦隊も出撃。まあ、先ほどもね、お話した通り、このミュッケンベルガーをうまくおとりに使っていきたいと思います。ラインハルト、まず艦隊司令官を務めます。参謀はキルヒアイスですね。まあ、それぞれ特技が、ラインハルトが上昇の天才、キルヒアイスが献身ということなので、状況に合わせてね、うまく使い分けていきたいと思います。では、出撃です。今回からラインハルトですね、一個艦隊指揮できるようになりましたので、まあ、陣形をうまく使えるようになりました。なので陣形をまず変えていきましょう。移動に適して攻撃力に優れた放水陣形に変えていきます。
これ一つね、大きく変わった点ですね。で、帝国軍の艦隊ですが、ニュッケンベルガーがここにいますね。なので、核翼の陣を引いて待ち構えているというのがミュッケンベルガーです。ミュッケンベルガー実はですね、結構能力高いんですよね。なので、このミュッケンベルガーをね、うまく、利用するということを考えていきましょう。まずは、右翼が敵の艦隊。これは、ウランフですかね。ウランフの艦隊と戦闘に入ってますね。そして、中央でも敵の艦隊と遭遇しそうですね。我々の艦隊、ラインハルドンの艦隊は、まずは戦況を見守りましょう。もともとね、後方待機を命じられてますからね。ここにはポーランドが来たな。ポーランドも能力決してね、悪くはないですからね。さあ、敵面、側面を叩いていきましょう。ポーランドの艦隊の側面に入ります。ここはね、あくまでも敵の艦隊に攻撃を仕掛けていくというシチュエーションを取ります。できればですね、ラインハルトはミサイル温存することはしないで、序盤でできるだけ使って敵に損害を与えていきましょう。ポーランドの艦隊にまずはミサイル撃ち込んでいきます。今、ミサイル制射中です。1回目のミサイル制射中。ミサイルは全部で3回撃てますので、ポーランドの艦隊、これ全部打ち込むぐらいのつもりでいきましょう。さあ、ポーランドの艦隊がこちらに向き直ってきたので下がります。損害を抑えるために下がりましょう。2回目、ミサイル今制射中です。ポーランドの艦隊がミュッケンベルガーの方に向かったその隙をついて、こちらは再度、ポーランドの後ろに張り付いて、ミサイル制射中、2回目の制射中です。このままポーランド艦隊を叩いていきましょう。ポーランド艦隊に再度ミサイル制射中です。ポーランドの艦隊に全部ミサイル撃ち尽くしたイメージですね。ただ、ポーランドの艦隊、これでほぼ壊滅させることができたんじゃないかなと思いますので、今度はね、ポーランドの艦隊の掃討戦に入りつつ、ウランフの艦隊にね、向かっていきましょう。ウランフがラインハルトの方に迫ってきているので、ここは被害を抑えるために下がります。しかも、突撃陣形取ってますからね、ウランフはね。ここは下がって損害を抑えましょう。ビューコックの艦隊が現れました。これと戦うのは得策ではありませんので、ちょっとね、距離を取りましょう。ビューコックの艦隊から距離を取ります。ビューコックの艦隊から無事距離取れましたので、こちらはですね、ウランフの艦隊に側背面から攻撃仕掛けていきます。で、その間もですね、引き続きビューコックの艦隊との距離は取っていきます。絶対にビューコックの艦隊と直接最初に交戦したくないですからね。ではラインハルト満を持してここで上昇の天才発動して、一気にウランフの艦隊撃破していきましょう。これは90秒間攻撃力プラス2ですね。ビューコックの艦隊は今のところ、予定通りというかね、ミュッケンベルガーの方に向かっていってくれてますので、あまり相手せずに行きましょう。で、スパルタニアンをウランフが出してきているようなので、ちょっと下がって砲撃戦にしていきますか。今ね、こちらスパルタニアン出せる状態ではなく、ワルキューレ出せる状態ではありませんので、下がりつつ、敵のね、戦闘艇スパルタニアンの攻撃をかわしていきます。ここでビューコックの艦隊がラインハルトの方に向かってきそうな気配があるので、ちょっと距離を取ってじっくり戦果ポイント残り稼いでいきます。さあ、ウランフの艦隊を暗礁中域のね、壁面に
追い詰めましたので、このまま攻撃していきます。ここで核翼の陣地変えて一気に包囲戦に持ち込みましょう。完全に敵を包囲したところで戦果ポイント25,000獲得できましたね。ホーランドの艦隊、フランフの艦隊を散々に打ち倒すことができたものの、ビューゴックとはね、直接砲撃を交えることはほぼなく、このステージ攻略完了になります。あとはクリアランクですね。この後見ていきましょう。ビューゴックもウランフも全艦崩壊は食い止めたものの、ポーランドの暴走を制止できなかった悔いは残った。まあ、ホーランドの艦隊は文字通り壊滅しましたからね。ウィーレム・ホーランドも英雄になり損ねたようですな。英雄か。そういえば知っとるかね、ウランフ提督。英雄とやらいう存在について面白いことを言った者がいるそうだ。おう。英雄など酒場に行けばいくらでもいる。その反対に敗者の治療台には一人もいない。まあその程度のものだろうというのさ。なるほどね。反論の余地がなさそうですな。その巧みな批評家は一体誰です？シトレ元帥が士官学校の校長をなさっていた当時の教え子だそうだ。名は、これがヤンのことですね。なんと言ったかな。機関と同じ東洋系のシンプルな名で、何度か聞いた名なんじゃが。敗軍をまとめて帰る責任の大きさに気を取られ、李国はその時思い出せなかった。ヤンという名を思い出すのはハイヌ戦へ戻った後のことである。同盟軍が後続の艦隊を投入したことで帝国軍ティアマト星系から撤退、海戦における勝利という事実があれば無人の恒星系の占領などを続ける必要はない。もともと国内政治向けという以上は無意味の戦いである。その目的は十分以上に果たしたと言えるであろう。さて、ここからはね、帝国陣営になりますね。ラインハルトが第一行ということになっていますね。まあ、今回実際ラインハルトですね、まさに戦場を縦横無尽に駆け巡って、ポーランド、これは完全に壊滅。ウランフの艦隊もまあ事実上壊滅させたという働きになってますので、クリアランク楽しみですよね。こうして第3次ティアマト海戦は双方不本意な形で閉幕した。150年にわたる両軍の戦いでは勝敗が明白に定まらず、終わる例は珍しくない。そしてこの戦いの意義も戦闘終結当時ほとんどの者の目に明らかではなかった。クリアランク C か。ちょっと味方の損害はだいぶ少なかった。まあ、ラインハルトの艦隊は損害少なかったと言った方がいいのかな。ただし、ミュッケンベルガーはじめ、他の艦隊の被害がだいぶ広がってしまったのが、このクリアランクにつながってしまったのではないかなと思います。まあ、今後、クリアランクアップデートしていくためには、まあ、ラインハルト、まあ、自分が操作する艦隊以外の被害というのもある程度やっぱり抑えていく、ってことが重要そうですね。まあ、そのためにはギルヒアイスの献身を使うタイミング、これね、味方が密集しているところで使って、ラインハルトの艦隊以外にもその恩恵が行き届くように、まあ、そういう配慮も必要でしょうし、あえて強いラインハルトが前面に出て敵の攻撃を受ける、まあ、結果的にラインハルトの艦隊の被害多少出るかもしれませんが、帝国全体の被害は抑えられるというね、まあそういう考え方、戦い方も必要になってくるのかなというふうに今回この結果を受けて感じました。ラインハルト自体はレベルアップしています。ギルヒアイスも同じくレベルアップしてますね。では今回第3次ティアマト海戦ご覧いただきました。いかがでしたでしょうか。
次回はまたこの続きをプレイしていきたいと思いますので、皆様も引き続きよろしくお願いいたします。